はい、今回はシュールのね、動物のガチャガチャをね、見つけましたので回してきました。4回ね、回してきて被りはありませんでした。はい、では早速見ていきたいと思います。ラインナップの紙はこちらです。お野菜寄せ、大根とカブ、マスコットフィギュア、ポン吉さんデザインってことなのかな。ラインナップは全部で7種類です。キツネとね、カブがモチーフになっている、これは豚かなの、造形は2種類で色違いという感じですね。大根に赤大根、黒大根、大根かっこ土付きというやつと、カブ、赤カブ、木カブというね、可愛いですよねこれ。大根の方は実際にこんなに大根って葉っぱがあるのかな。スーパーとかで売ってるやつってここまで葉っぱがないからわからないんだけど、これはね1回300円のガチャガチャで、結構サイズとしてはね結構大きめです。尻尾が野菜になっているっていうこのパターンはなかなか珍しい、初めて見ましたね。で、キツネさんの顔も結構、キツネさんもだいぶイケメンな顔をしてるね。顔にねペイントもしてあってすごくいい感じ、いいね。大根ということでね、ここの色味がねほんと大根っぽい色をしてるのがとってもいいですね。大根の葉っぱの造形もとっても細かく作られていていいです。面白いデザインだよね。あ、ここに見えづらいですけど、この背中部分にポン吉というね、この作者名が入っています。あ、これはクオリアさんなんですね。クオリアさんも最近よく買いますけど、こう作家さんとコラボという感じなんでしょうか。はい、2回目はねこれが出ました。赤大根です。赤大根はまた色が変わるとだいぶ印象が違いますね。なんか顔もちょっと悪い感じの顔に見えます。多分一緒だよね、デザイン、顔のデザインは多分一緒だと思うんだけど、あ、ちょっとなんか表情違う？少し表情が違く見えるのは、これは個体差かな？大根ということで、この顔とさ、胴体の部分のこう、くびれがほとんどないっていうのが面白いですね。ここ、足隠しちゃうとなんか、とってもシュールさが増すというか、面白い感じです。尻尾のね、造形に関しては、一緒ですね。一緒だと思います。葉っぱがね重いので結構後ろに倒れがちな感じです。はい、3回目はこちらが出ました。ぱっと見、あ、かぶったかっていうふうに思ったんですけど、かぶりじゃなく大根の土付きというね、ちょっとリアルだいぶリアルな大根にねなってますね。大根土付き、顔の方まで結構ペイントが飛んでしまっているというか、この土がねくっついているっていう感じ。いや、なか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 シュールだな。体もねだいぶこっちの下の方は汚れているようになっています。葉っぱに関してはね汚れはなしという感じですね。そうだね、葉っぱも造形はまた一緒で、ちょっと色味が違く見えるのは気のせいかな。気のせいだね。うん、まあ、正直もうここの段階になると、あの豚の方が欲しかったんですよ。カブの豚、まあキツネとこのカブがね一個ずつ出ればいいなっていうふうに思って回してたんですけど、まあ結果的にここまで3つ出して最後4つ目でこの豚さんが来てくれました。こんな感じです。目がねとってもキラキラしていて可愛いんですよね。
これは木株がモチーフになっている木株と書いてあります。こっち側ね、木株ってちょっとキャラクター名っぽくなってるのに、こっち側ね、大根とか赤大根とかそのままなんですね。はい、豚さんの尻尾もついています。いやー、かわいいね。野菜モチーフの多分キャラクターって今までもなかったわけじゃないと思うけど、このキャラクターは見たことがないというか、いや面白いな本当に。この株ということでね、このお腹のとこのポコッとしてるこの株のね、この先っちょのところちゃんと造形されていて、なんかすごいね、こだわりを感じますよね。耳がね、葉っぱっぽくなってるのもいいですし。はい、ということで今回はこちらのね、4種類、大根と株マスコットフィギュアというものをね、開封しました。可愛かったなこれ。まあよく言えばですね、この株はね、白いやつが欲しかったんですよね。この白いやつとっても可愛いなと思って、このメインのこの色が欲しかったんですけど、まあ、これ以上やるとダブリもありそうだなってちょっと思ったのと、お金も1回300円で1200円かと思うと、もうちょっとこれ以上は今回回すのやめとこうっていう感じになってしまいました。まあ、これ第2弾がね、もし来るのであればまた違うね、動物と、まあ、違う野菜で来るのかなっていうふうに思ってますけど、どうなんでしょう、これ来ないかな。またね、まあこれ第2弾が出た場合はまたこれもね、引き続きクオリティ高かったので買い続けていきたいなっていうシリーズです。シリーズかどうかわからないですが、まあ、これがねシリーズになるかどうかわからないですけれども、まあ、これはもし出たらね、また次も買うと思います。まあ、作れなくはないと思うんですよね。で、割とこの豚が割と結構ファンシーな感じの造形になっていることもあって、リアル寄りってわけでもないですし、だけどこの葉っぱの部分はね、すごくリアルに作ってるっていう、なんかアンバランスな感じがとってもいい感じです。まあだから、まあ次、ウサギとほうれん草とか、例えばだけど、なんだろうね、この、家畜系できてるのかな？家畜って言ったら失礼か。結構野生動物系できてるのであれば、次は、まあタヌキとか、ヘビとか、なんだろう、イタチオコジョとか、わかんないですけど、そこら辺がね、こう野菜とね合体してても面白いんじゃないかなっていうふうに思います。動物のね、やっぱこういったフィギュア、まあいろいろなね会社が出してまして、もう買い切れないほどね出てしまっているので、まあ自分のね、こうこれはどうしても欲しいってやつだけしかもう買えなくなってきた感じがちょっとあるんですけど、それでもやっぱりね、お金使いすぎちゃうんで、まあ、ここまでっていう感じでね、お金セーブしながらね、また集めていきたいと思います。はい、ということで今回はここまでにしたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。